断捨離第1弾、ずっとここのペン立てに、入ってるボールペンや鉛筆類を、お気に入りのものなければ買ってきて、まあ、本当に使うやつだけ残してあと全部処分したいと思います。こちらは本の状況です。こんな感じになってます。これをなんとかしたいと思いますが、現状はこんな感じです。で、1年前の日記を見てたら、断捨離したい、本を整理したいって書いてありました。全くできてません。ちょうど引っ越しの時にかなり捨てたんですが、やっぱりこんな状況で溜まっております。お恥ずかしい限りです。押し入れの中の、ハンガーラックです。服がありすぎて、断捨離したいところなんですが、まあ、こんなような状況になってます。ほとんど着ない服ばっかりです。これを断捨離したいとは思ってるんですが、なかなか実行できていません。今後断捨離を進めていく行って、まあ、どうなるかですね。まあ、お恥ずかしいんですが、こんな状況です。とりあえずこれらを処分します。今はあの本の整理をしてて、その処分する前にアウトプットをしてから処分しようと思って収録しています。で、手元にはプレジデントという、ビジネス雑誌があって、何冊か紹介するんですが、まずは超一流の勉強法という、本からいきます。私はこれまでいろいろな資格に挑戦して、国家資格だけでも12ぐらいあって、都道府県知事だとか都道府県だとか、あの民間の資格入れると、30ぐらい、まあ、30近くあるとは思うんですが、その資格を取ってよかったかどうかって聞かれても、ちょっと自分ではよく分かりません。確かに今その資格を使って仕事をしてますので、まあ、その資格があるからこそできる仕事ではあるんですが、それでその高給取り、高収入かと言われるとそうでもないので、良かったかどうかっていうのは自分ではよく分かりません。で、成功したかどうかっていうのも客観的にはよく分かりません。またビジネス書をたくさん読んできましたが、それらが本当に身についてるかどうかもよくわからないので、まあ、これまでの勉強法っていうのがどこまで自分の身になってるかっていうのも、まあ、なんとなくしかわかりません。で、なんとなく身についてるのかもしれないですけど、まあ、全く意味はなかったとは言わないですけど、別に一流になれたわけでもないですし、その天才になれたわけでもないですし、天才でもないので、まあ凡人ですから、それらの勉強法をその勉強して一流になれたかどうかっていうのはちょっと疑問に思いますし、で、人と比較をするとやっぱり上には上がいますから、その自分の自信を失うだけなので、これからは人と比較するっていうのじゃなくて、自分が満足すればいいなっていう方向でやっていきたいと思ってます。さて、プレジデントを捨てる前に一流の勉強法っていうことですけど、ここに書かれているようなやり方はやりきれなかったですし、やり抜く才能が私にはなかったので、まあやり抜けなかったから、まあ、これからは自分のやり方でやっていくしかないので、そうやっていきたいと思ってます。この本に書かれているようなことができなかったから成功しなかったんだと言われればそれまでですが、できなかったということはそれが私なので、まあ、それ以上でもそれ以下でもないっていうのがこれが私なのです。まあ、これ以上でもこれ以下でもない、私でも世の中を渡っていかなければならないので、今の等身大の自分で勝負していくしかありません。まあ、なかなか見てもらえない YouTube ですが、地道に動画をアップし続けていきたいと思ってます。まあ、ここまでをまとめますが、
私はこれまでたくさん読書をしてきました。私はこれまでたくさんの資格を取得してきました。今の会社では創業時からいるので、順番的に上の役員にいますが、まあ、才能とかじゃなくてたまたま、です。一つ言えることとすれば運が良かったです。勉強というのはそのインプットなんですけど、これからはアウトプット中心にいきたいと思います。7対3でアウトプットを中心にいきたいと思います。さて次の本ですが、次もプレジデントで時間術について、これもよくビジネス書についてビジネス書で出てくる、テーマなんですが、まあ、何冊も時間術について読みましたけど、最初は実行してみるんですけどなかなか定着、しなかったですし、まあ、今その時間がうまく使えてるかどうかっていうのはよくわからないですけど、まあ、うまく使えてれば今の自分はなかったかもしれませんし、もっとねこう上の自分になれたかもしれないんですけど、まあ、今がこれ以上でもこれ以下でもない等身大の自分ですので、まあ時間管理がそのうまくいってるかどうかいったかどうかっていうのは正直わからないですけど、とりあえず今までやってきた知識だとか事柄で一区切りをつけて、時間術についてはこれ以上その勉強せずに今ある知識だとかで、まあ、勝負していきたいと思ってます。ですから、まあ、今手元にあるこの時間術の本は全て処分して、また必要な時に買い戻して勉強したいと思ってます。時間術の次は、まあ、これもプレジデントなんですが、英語を話せるようになるっていうテーマの、プレジデントですが、私はこれまで、まあ、つい最近も医療系の専門学校に3年間通ってたので、そこで1年間その英語を勉強したんですけど、結局ペラペラ喋れるようにはなりませんでした。中学校高校とそれからすぐ専門学校に出てまたそこでも1年、それからつい最近もその専門学校3年出てその中の1年、まあ専門学校は全部で6年出てて、まあ、そこでも英語をやってるんですけど結局ペラペラ喋れるようにはなりませんでしたので、まあ諦めるわけじゃないですけど、とりあえず英語の勉強にはこれで区切りをつけたいと思います。ということでこの本も処分しますと。でこれまでここまでちょっと話してきたことをまとめますと、資格を取るための勉強はやらないと。ビジネス書を読んでもできないものはできないと諦めます。時間管理術はその救急にやってやると窮屈なので、自分なりのやり方しかできないので、まあ、それをやっていきます。でずっと英語を勉強してきたけどペラペラ喋れるようにはならなかったので、これで区切りをつけたいと思います。ですからしばらくは資格を取るための勉強はやらない、ビジネス書を読んで一流を目指したりしない、時間管理術は今持っている知識で対応する、英語の勉強は知らない、英語の勉強はしません。でこうやってやらないことを決めることで本当にやるべきことに集中して、やっていけるようになりますから、まずやらないことを決めるだけでも有益だと思います。で今やるべきことはこうやって YouTube をどんどんアップして、みんなに見られるような、YouTube を上げていきたいと思ってます。よろしくお願いします。今日はこれだけの本を断捨離しました。今からこのリュックに詰めて自転車で売りに行ってきます。断捨離のポイントは売るんじゃなくて基本的には捨てることがいいそうですが、まあ誰かがこの本を役に立ててくれたら気持ちもすっきりするので、私は売りに行ってきます。で1回で自転車で運べる量が、まあ、限界があるため、まあ1回ずつ行きたいと思います。リュックに本を詰めて自転車で本を売りに行ってきました。すっかり日が暮れて、夜になりました。今日は一日断捨離できてすっきりしました。これからどんどん手放す夢に向かって
いろんなものを断捨離していきたいと思います。今後も断捨離のムービーを楽しみにしてください。いつかすっきりした生活にたどり着けることを目指してやっていきたいと思います。